皆さんこんにちは、ペペペです。今日はサラリーマンあふれる場所、夜の新橋に行ってきました。スーツ姿ではないとこの街に入れませんっていうルールでもあるかのように、皆様おしゃれな服装で、それでも楽な姿あるとしたら店の従業員ぐらいですね。あー、ステンレスの取り皿と灰皿、シンプルにドレッシングかけたキャベツを通し、俺の覚えてる新橋の感性ってこれだったよな。っていうか今日酔っ払うまで飲むでしょ。なんとなくシラフは許せないと漂わしてる。動画の右にはボーイさん、左には中国人従業員、他のテーブルは2人以上、隣のテーブルは6人組、カメラの後ろは普通の壁。そうですね、今日の自分も半分は仕事気分で飲んで帰ります。ところで俺ってどんな仕事した？一気に3杯頼む人、 YouTube のどっかで見たことあるけど、とりあえずいただきます。乾杯。これが一般的かどうかは知りませんけど、どうせ全部飲みますから、これで従業員の手間も省くでしょう。刺身気分ではない。だからつってこんなとこで枝豆でもない、おでんも冷めちゃうから。でも一人にテーブル出してくれたから、客単価も考えないとですね。ニラと卵はみんな普通は油炒めじゃないですか。うちはね、結構おしゃれなんですよ。みんなね、どんな感じですか？店の人にニラ玉を勧められました。油炒めじゃないものも想像つかないな。食べたことないから注文しよう。サラリーマンでここに来た時はメニューの選択なんて無理やった。今はメニュー選べるだけでも特典を感じる。今は俺の食べたいことを選べ、話したいことが話せる。もちろん聞いてくれる人はいないけど大丈夫。聞いてくれる人がいてもいなくても結果は変わらない。とにかく焼きたての焼き鳥だとか熱々の食べ物が出ても、食べ物を飾りにしておしゃべりが飛び交ってる中、冷めないうちに一口のために緊張して空気読んでた。お腹すかすかのサラリーマン時代の記憶を、今さらここに来てその記憶を上書きしたいっていう影響なのか、熱々の状態ですぐ食べた方が美味しいものではないこと、逆もそうで、冷え冷えの状態ですぐ食べた方が美味しいものではないこと、注文して1時間後食べても味の変化がない食べ物を物差しにしてしまう。皿回しの達人が黄色の皿を回してるような、野良に咲いてる花のような、ほぐしたらニラの量も結構ありますね。うん、これはいい。軽く茹でてちゃんと冷やしたニラに黄身と甘い醤油が加わり、さっぱり美味しい。じゃん。期待してた食べ物ではないけど、結果ほったらかしにしても味の変化少ない。まさにそんなおつまみだよな。クリア。いいタイミングだ。お待たせしました。唐揚げです。そういえば唐揚げを注文して食べたのっていつだったっけって思って注文してみました。どこ行っても唐揚げぐらいはあるやろっていう思いに取りつかれ、おろそかにしてたけど、やっぱり飲み会っていう席には唐揚げって向いてる感じ。おお、仕事上がりに唐揚げとハイボール、このうまさ、愛されてる理由もわかる。で、俺はどんな仕事した？やっぱりサラリーマンのオーラがすごいからなのか、遊びに来てる気がしない。一人飯ぼっち飲みにある程度慣れてるけど、場所が場所だからぼっち満喫パーティーにはなんとなく向いてないような、思い違いかもしれませんけど、とにかくここまで来たからにはしっかり飲み食いしてから帰る。レモンも絞って一口。そうですよ、この味ですよ。金欠で心の余裕もかけてた時代、こんなに美味しい唐揚げをじっくり味わう暇もなく口に入れることに精一杯だった時代の味、唐揚げってこんなに美味しかったんだ。人の感情ってガチャのようで、引けば引くほど感情が鈍くなり、期待感も減る、飽きる、たまにはそれを恨む。一緒にいる時は感謝の気持ちが知らなかった。離れてからその感謝の気持ちが訪れたとしたら、その時はもはや取り返しつかない要素になってる。すでにセーブファイルを作ってしまったとしたら、人生はリセマラできない。
扉開けて次の段階には行けるけど、以前には永遠に戻れない。前の扉は開かない。仮にその扉を壊して元の部屋に戻れたとしても、すでに過去の部屋とはレイアウトは違う。この唐揚げって過去を覗き見てる味。ぼっち飲みしてるのに飲み会気分、仕事じゃないのに仕事気分、疲れてないのに疲れてる気分。過去の傷と経験が今の自分なのに、現在の俺はあの過去と何の関係もないのに。この味がトリガーになって脳裏を横切る。食べ物って不思議やな。動画見続けましたら、そうですね、カメラに映ってる自分の後ろは大繁盛新橋の風景ですね。誰かには仕事上がり一杯飲んで機嫌直そうって思って来てる人もいるけど、いい意味でも悪い意味でも誰かには仕事の延長線上かもしれない。仕事気分と飲む気分両方味わえる、誰かにはそれが特典でもあるでしょう。いや、酒飲みながらメニューばっかり眺めてたんですけど、目がここに止まりました。酒盗むポテトサラダ、これって何でしょう。お酒盗むの、ああ、まだ知らないことばっかですね。日本グルメって果てなく広くて深い。飯泥棒って感じかな。飯泥棒も名前は飯泥棒やけど、実際は仲間だったよな。お酒盗むポテサラは白黒どっちやろ。それでシュトーポテサラと鶏皮ポン酢を注文しました。白黒言ってたけどモンタージュは赤ですね。混ざってないポテサラ、こんなもじり方もあるんだ。こんなの入れてます、よかったら混ぜてくださいねっていうダブルチェックなのか。ホクホクジャガイモも美味しそうやけど、まず赤い容疑者から食べてみます。酸っぱい塩辛。うわ、うわ、こりゃ110番押すべきやった。怪しい人物から窃盗現行犯に変わった。おお、こんなとこで食べてない食材に会えるとは。食べるけど、まだ行くべき道が遠い。シンプル、こんな風にも味出せるんだ。お酒窃盗犯、おさらいしよう。もう一杯お願いします。あ、お湯前で、はい、お疲れ様。はや、ありがとうございます。玉ねぎたっぷり鶏皮ポン酢、知ってる味だからこそ安定する味、裏切りのない求めてた味、ポン酢の刺激まで美味しい。じゃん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 、珍しくない味の2品、チャレンジの2品。唐揚げと鶏皮ポン酢の安定感もいいけど、ニラ玉とシト入りのポテサラチャレンジも良かった。チャレンジの結果がいつも甘いわけではないけど、いつも苦いわけでもない。食べる時に甘いものもあるけど、食べてから結果的に甘いものだったんだって気づくことだってあるから。そろそろ終電ですかね。自分もそろそろ帰ります。今日もごちそうさまでした。